なんかもちろんもともと政治やろうとかって思ってないし、うん、思ってなかったし、これ俺らは普通にパチプロやからね、もともとは。もともとパチプロ、それこそ姫路のガイアとか言ってたよ。マジで言ってたら、姫路のガイアとか言ってた人ある。今のパチプロっていうのは、行ってるもんなんですか。これだけ知名度あって、ああ立場があるやん。行ってもいいもんなんですか。行ってる、あ、行ってるんすね。行ってると売ってても写真撮ってくださいって言ってるわけ。だからパチプロやから、だから日本最大のパチプロ集団のボスとこの間コラボとかもして、そんな人いるんすね。めっちゃ興味あるな。これやらせてめっちゃ興味ありますよ。めっちゃコラボみたいな。全然面白いと思う。量産泊みたいな。量産泊、量産泊はね、要は攻略法で儲けた。すごい。まあ別に犯罪じゃないんだけど、それと相馬さんと行きたいな。今のそのエクセルジャパンっていうパチプロは単純にその回転数から、まあ僕らも戻るな、戻るな、僕らも戻るな、僕らも戻るな、僕らも目指してるの。18歳、17歳、彼も期待値は何だろう。すごいな。セコとか最初パチパチンコとそのと行くでも期待値なんてすごい便利。そのエクセルジャパンどんくらい稼いでるの今とか。多いとすごかった。年間にして多分10億ですか。全国にパチンコでだからそのエクセルジャパンのトップがいて、支部長が全国各都道府県にいて、その下に班長がいて班員っていう。すごい。まあ今はもうそんなに儲かってないけど、何でのそんなみんなノウハウとかあったらまとめる。そうそう、だからノウハウがあってそれを教えていくわけで、その覚えるまでに時間かかるから、それをもうネットで集めて、だからブロック長が班長に教えていって、勝ち負けはこう班長が全部言うわけで、班長がブロック長にもう特定の払う、ブロック長が打ち込む、その範囲をやって採用する。打ち込む仕事あったもんね。はいはいはい、ありましたね。俺打ち込む30人ぐらいそれちょっと作ってたって。すごい。それで7年ぐらいやってたから。当時も俺でも手取りで2000万ぐらいあったよ。いいですか。1年間、もちろんパチンコ屋さんから年間1億円ぐらい稼いで、うちこに給料渡して差額の2000万、3000万。それすごいよね。賢いやな。賢いですね。パチンコスロットで稼げる人って頭良くない。NHK の政治って20年でしょ。これやばいですよ。国会に出す予算って作ってた。 NHK の告発したのは本当に NHK がおかしいからですよ。そうです。ほんまにおかしかった。なんでこいつもこいつもこいつもあるにこいつ一人だけ警察にねんねんって話。その時じゃあ賄賂とかめっちゃもらったやん。はい、だからお金渡したら止まるに買うかと思ってお金の話をされてる。へぇ、どうやったら止まるって言われて、お金では動きませんって。あの時1億から全部出てたよね。へぇ、1億もやめたの。いや、まあ1億でそんなお金で動くぐらいやったらさ、残ってるよ。俺言ったって当時でも35歳で年収1200万かかってたの。10億とかやったの。お金で困るつもりじゃない。そんなの、そんなカメラにはすぐとかあるよ。下を困ったら、そうですか。お金で困る困ったら、だって、初恋の見てるから、お金の見事ってそんなにない。